こんにちは、ミッキーでーす。今日は、新聞でライオンくんを作ってみまーす。強そうなたてがみ。ね、しっかりした筋肉。ちょっとたてがみ作るのが大変ですが、頑張ってみましょう。はーい。じゃあ最初はまずいつものように、足、ん?違う、骨。骨を4本作ります。骨はですね、この、新聞紙1枚。これを半分に折ったものをこの長さの棒にするようにくるくる巻いていきます。一回半分に、もう一回半分に折って、で、こっちの手前からですね、少し、これぐらい、2センチぐらいに一回折ったら、それをもう一回細く折って、で、もう一回細く折り込んでですね。よいしょ。こんな感じに端っこをしっかり折り込んで、硬い芯のようなものを作って、この芯に沿って、両手でくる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 ゆっくり巻いていきます。できたら、真ん中と端っこをセロテープで留めてあげてください。と、ね、棒ができました。はい、これを合計4本作ってください。4本作れました。じゃあ次はこの骨を、組み立てて、ライオンの骨格を作ります。まずですね、2本。これを、半分に折り曲げて、足の骨にします。ちょうどこう長さが同じになるように折り曲げてください。よっ。こんな感じかな?これが足になります。で、背骨になる棒を、こうやって横向きに、この足の下に入れてあげてください。で、こっち側の端っこの方にまず1個つけましょう。セロテープで、ここの交差した部分を止めてあげます。ここをピッと止めてあげてください。こんな感じに、ここをピタッと止めて。フラッカーも止めるといいですね。フラッカーも。ぴったり。テープをピーッと止めてあげてください。で、もう一本の足は、この、横の棒のちょうど半分よりも、ちょっと、このもう一本の足の方に寄せるぐらいかな。これぐらいがいいかなと思います。ちょっとだけ真ん中より、もう一本の足に寄った位置ですね。ここでまた、これで足はできました。留めたテープがね、結構外れやすいのでよく手でギュッギュッと押さえてあげてください。よし。で、次に、こっち側が尻尾になるので、この人はちょっとこう、折り込んであげて、これが尻尾ですね。で、今度こっちに首をつけます。首の骨は、こんな感じに、5センチぐらいかな、のところ。で、こう、背骨と、このもう一本の棒が重なるようにして、テープで留めてあげます。テープ、長く取って、ここを、ぐるぐる巻いてあげてくださいね。こんな風にね。ぐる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 っと。長いテープで、この重なったところを、ぐるぐる巻いてあげる。ね、こんな感じ。はい。で、こっち側はですね、
この首の方の骨一回こう縦に折ったら、内側をちょっとこう手でシュッシュッと平らに潰してからくるくるっと丸めて、どれぐらいかな、こんな感じかな、こんな感じにちょっと恐竜の骨みたいな形に、して、最後、こう三角形に、1,2 三角形に折り込んで、ここをテープで留めてあげてください。ぐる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 っと。こんな感じですね。これで一応骨は出来上がりです。ゴー。はーい。じゃあ次は、ここにね、肉をつけて、ちゃんと立ってあげる力強いライオンにしてあげましょう。まず、足のももの骨を作ります。新聞紙、この大きい1枚を半分にしたやつを手でですね、シャクシャクシャクと自分の方から向こうの方に手でこう掴んで丸め込んでいきます。こんな形の三角形、おにぎりみたいな三角形を作ります。ちょっとね、こう横長の方がいいかな。裏から見るとツルツル、こっちから見るとクシャクシャです。はい、これをこの足の骨にツルツルの方が外側に来るようにして、こうくっつけてぐるぐるっと巻き込みます。で、裏側をテープで留めてあげます。テープは長く取って、しっかりギューッと留めてあげてください。こんな感じ？こんな感じに足がつきました。これを4つ作ってみてください。はい、もも肉4本できました。次はですね、このもも肉が、ちょっとみんなこうペロペロに、なかなか開きっぱなしでしっかり立たないので、立たせてあげましょう。まず、もも肉。よいしょ。こう、気をつけさせて、足をね、気をつけさせたら、テープ、長いのを持って、このお尻の、右と左に長いテープをこう貼り付けてあげてください。そうすると一応ちょっとこんな風に。一応立ちますね。これを反対側、この内側の方にもやってあげましょう。テープで。よいしょ。見えるかな？こんな感じにテープで留めてあげて。これで一応立ちました。結構このももの骨が下にずるずる下がってきちゃうので、できるだけ上の方にももの骨が来るように止めてあげてください。上にギューッとこう引っ張って持ち上げて、この足元テープで留めてあげるといいと思います。長いテープでね、この骨と、肉と骨をビーッと留めて。こんな感じでしょうかね。はーい。次は、お腹の肉、つけてあげます。お腹の肉も、足の肉と同じように、くしゃくしゃくしゃって巻いていきますが、今度は、ちょっとこう、焼き芋みたいな細長いのを作って、これを、くしゃくしゃの方に半分に、よいしょっと、折り曲げてあげてください。こんな感じ。
それをこのお腹の位置にこの背骨より下側に来るようにぶら下げてください。でテープで留めます。ね、下にぶら下がってる感じ。で、もっともっとお腹膨らんでるのでもう一枚作ってあげましょう。開いちゃわないようにしっかりとこの足の肉とお腹の肉テープでね、長めのテープ、長めのテープでお腹の肉と足の肉を留めてあげます。スタッと、はい、だいぶしっかり立ってきましたね。ライオンさんはね、腹筋が結構しっかりしてるので、こっちの後ろ足の方のね、お腹をちょっとキュッと締め、手でギューッと絞ってあげるといい感じになります。はい、じゃあ次は、顔の肉を作ります。顔の肉は新聞紙をですね、半分の大きさに切ったもの、この一枚をピーッと半分の大きさに切ったものを使います。でね、顔がちょっと、顔のところはあんまり模様がない方がいいので、模様とか写真が少ない、文字しかないようなところを探してみましょう。あ、こんな感じかな。ここら辺があんまり模様がないので、この新聞紙ね、半分を、また半分に折ったものをチャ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 っと丸め込んでいきながら、こんな感じにレモンみたいな形作ります。できるだけ模様がここに来ないようにね。で、形の特徴としては、葉っぱみたい、葉っぱとかレモンみたいな、こういう楕円形がいいんですが、ちょっと下の方がすぼまってる感じで、こんな感じね。下がすぼまって、上がちょっと開いてるような、こんな感じでしょうか。うん、お面みたいな形。これをお顔につけてあげます。ここの顔の骨をビーッと潰してですね、ここにペタッと当てて、テープで留めてあげます。最初にちょっとここをテープで留めて潰しておきましょうかね。ここを一回潰してワインみたいな、でここにペタッとくっつけて、テープでこうね、テープで裏側から留めて、この頭のてっぺんもここもテープで留めるといいですね。はい、これで顔の肉できました。ちょっとね、顔が曲がっちゃってる、こんな感じ。はい、次はここ首がちょっと露出しちゃってるので、今切った残りのこの半分の新聞紙をですね、こう半分に折って、また半分に折って、また半分に折って、こんな感じの帯にして、首にぐるぐる巻いてってあげましょう。そんなにきつくなくていいです。ふわっと巻きながら、この、ここね、前足の上にもかぶせてあげてください。なんとなく、前足の上にかぶせて、こうやって、終わるようにしてあげて、テープで留めます。ちょっと長すぎるなと思ったら、こう、折り込んで、ペタッとテープで留めて、
対側もこの猫を浮いちゃわないようにテープでよいしょ止めてあげてください。こんな感じかな。まあなんとなくふわっと首に皮がついている形になっていれば大丈夫です。こんな感じ、ね、首に皮が巻きつきました。巻きつきました。で次は背中にも肉をつけてあげましょう。ここが今骨が見えちゃってるのでね。これもまた、新聞紙半分に切ったものをピタピタにしてお肉を作りますが、今度はこんな感じかな。ちょっと大きめのよいしょ大人の顔ぐらい大きめのにしてよいしょっとこう手でギュッギュッギュッとしてペッタンコにしてください。でこれをここにかぶせてちょうど、ももとかねお腹全部に届くようにかぶせてテープで留めていきます。おお、これでなんとなくライオンっぽくなってきましたぞ。ちょっと馬っぽくも見えるけどね。はい、じゃあ次は、いよいよ縦紙を作ります。縦紙はですね新聞紙を4分の1のまた半分にしますね。はい、まず新聞紙1枚を半分にしてこれをさらに半分に切ります。新聞紙はね、そのね、縦の方には裂きやすいんだけど反対にはね、どうもまっすぐ切れにくいので私はハサミを使います。はい、今これ4分の1の大きさですね。さらにこれをまた半分にしてみてください。これが8分の1の大きさになります。で、これをこの長い方ね、長い方の方の向きで半分にこうやって折ったらこのピラピラの方ですね、ここにこっち側の開いた方からハサミで切り込みを入れていきます。幅はね1センチぐらいで、最後ちょっとここら辺で止めてここは残しておいてください。こんな感じにわかるかな、うん、1センチ幅ぐらいにひたすら切っていきます。はい、できました。このピロピロくんね、これを、この首に巻いてきます。これはですね、このできるだけ髪がね、縦髪はこう外側にくるんとカールした方がいいので内側じゃなくて外側に跳ねた方が可愛いので、こういうくるんとした向き、ね、外側にこうくるんとなる向きに置いて、くるっと首にかけてあげてください。結構ね、最初の1個目は、この前足のすぐ前ぐらい、めちゃめちゃ首の根元に、下をこんな風に、一周させてね、止めて、ここでテープ止めて、ちょっと大きい輪っかでも大丈夫ですね。で、これを、ずれないように、こんな位置かな。この足の、前足の、すぐ前ぐらいの位置に1個止めてください。これを、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12個分ぐらい作ります。ちょっと、時間かかりますが、頑張ってやってみてください。2個目作りますね。また同じようにピラピラに作ったのを、さっ
きよりもちょっと前の位置にくるっとくるっと巻きつけて、あ、向き反対にしよう、こうしよう、これをくるっと巻きつけて、ここをね、テープで、よいしょ、ここテープで留めてあげてね、こんなブラブラっと2個目の輪っかできました。できるだけね、後ろの方も固定してあげます。2個目の輪っかが、たてがみの輪っかができました。はい、これを、全部でですね12個ぐらいかな、作っていくと立派なたてがみになるので頑張ってやってみましょう。はい、たてがみをですね1個2個3個4個ずーっとくっつけてって、最後は見えるかな、最後はこんな風にこの顔のもうね目の上ぐらいまでくるように巻きつけてってください。でちょっと長さが変に上の方があとボリュームありすぎたりしたら、こうやって切ってね、ハサミでちょきちょきちょきっと切って、こんな感じに、ちょっと頭の上の毛が短めになるようにしてあげるといいと思います。これもうすでにカットしたものです。で、最後、尻尾つけてあげましょう。尻尾は、たてがみと同じように、フリフリのものを、この先っぽに巻きつけてあげて。で、お目目ですね。目は、新聞紙のこういう、黒い印刷してあるところをくり抜いて、こんな風に、豆みたいな、ちょっと明るい。豆みたいなもの用意して、顔につけてあげます。で、あと、鼻はね、こんなドラえもんのポッケみたいな。ああいう口みたいな形を、ライオンさんはね、大きな鼻がボーンってついて、口がムッてついてるんで、ちょっと顔の真ん中辺につけて、こんな感じ。で、その下にこういう人、漢字の人みたいなが、ちょっとヒゲマークみたいな感じのね、切って、ハサミで切って、おー、つけてあげてください。ん？なんか強そうになった。できたよ。じゃーん、こんな感じです。ほら、ね、鼻と口つけると急にライオンっぽくなりますね。できた、できたー。でね、最後、足をちょっと棒立ちすぎるんで、ほんのちょっとだけこう、足の先をくにっと、よいしょ。折って、ちょっとここね、足の先をキュッと折ってあげる。こっちもね。はい、できましたー。ライオンさんでーす。ガオー。これが、昨日作ったライオン。これが今日の。こっちの方がね、たてがみはなんかいい感じ。こっちはちょっと顔が強そうですね。はーい。はーい、新聞動物園。皆さんいろいろ作って、Facebook とか、Instagram で、ハッシュタグをつけてシェアしてみてください。またねー。